最初は庭にすごい石が放置されてて、ここに移ってきた時からなんですけど、どうしようかなって思ってたところ、石積み面白そうやなって思って、ちょうどピザ窯作りたいなとか思ってたりとか、ピザ窯にするにはこの石が石灰岩やから熱に弱いので、土台作りはこの石でしようと思いました。それから地面から土が2 3 0センチ上がってて、その2 3 0センチを掘り起こして、さらに2 3 0センチ下に掘って、そこに砂利を敷いてベースを作ってから石を積み始めました。最初はピザ窯しか作る予定なかったんですけど、ピザ窯の作ってる時に、ピザ作るんやったら手汚れたりとかちょっと準備したりとかで水場が必要やなって思って、で水場が必要になってきたら他の料理とかも多分しだすんやろうなって思って、そうなってくるとバーベキューコンロがあったりとか、お湯を沸かすコンロがあったりとか、オーブンとかあったらいいなって思って、どんどん規模が大きくなって、結局自分で自分の首を絞めたような感じにはなったんですけれども、いいのができたかなと思ってます。ピザ窯がこうで作業台が来て、ここにコンロが来て、でここにバーベキューのグリルが来て、でこっちも作業台があって、で水場が来ます。地面も土の状態やったんで、さすがに土の状態やとぬかるんだりとか大変なんで、石を敷き詰めました。ピザ窯はこの家がある付近ですごいよく売られてて、車で走ってるとピザ窯が売ってる店があちらこちらにあって、うちの近所だけでも2、3軒ピザ窯売ってて、さらに値段も日本円にしたら1万5,000円とか、そんなすごい安い値段で売ってるから、最初作りたいなとか思ってたんですけど、そんな安くで売ってんねやったら、買った方が絶対いいなと思って買いました。で、買ってから買ったそのまま置いたら終わりじゃなくて、布団みたいな断熱材を巻いて、ほんでさらにコンクリートでもう一層作って、でタイルを張っていきました。結果的にはそのタイル代が一番高かったんですけど、ちっちゃいタイルを張っていきたかったわけなんですけど、それがなかなかいいのが見つからなくて、100ミリ角のタイルを9等分にして使いました。それもまたすごい面倒くさかって自分で招いたことなんですけれども、でも結果的には良かったかなと思ってます。でてっぺんに数年前に泥棒市でなんで買ったかわからないお相撲さんがずっと家にいてたんでつけてみました。水場の方の洗面台と作業台っていうのはポルトガルではすごいポピュラーなタイプのもので、新しい家になってから多分廃棄されてるので、そういう安いやつを日本でいうメルカリみたいなサイトで、見つけて購入しました。だいたい日本円では3,000円ぐらいやったんですけど、みんなもう石で重たいから処分に困ったりとかですごい安くで売られてます。でもちろん天然大理石で全部一つの石をくり抜いてできた構造で、すごい贅沢な作りになってます。でシンク作業台とプラスちっちゃい手洗いまでついてきました。で3,000円やからなかなかお得なお買い物かなと思ってます。薪のオーブンコンロはガラクタか骨董品か怪しいものを集めてるおじさんから安くで譲ってもらったんですけど、そのおじさん曰く100年ぐらい前のものだよなんて言ってたんですけど、それはちょっと怪しいんですけど、でも実際かなり年代もんで、
ポルトガルのポルトの近くの北部で作られた、薪ストーブで、昔ガスとかがまだ流通してなかった頃はごく一般的に使われてたみたいです。買った時はすごいサビサビでなかなかひどい状態やったんですけれども、まあまあ表面のサビを取ったら使えるようになるかなと思って、周りは石で囲うわけやしと思ってたんですけど、実際持って帰って分解してみるとなかなか状態が悪くて、結構割れてたりとか錆もひどかったりとかしたんで、溶接でくっつけたりとか錆取ったりとかで修繕は結構時間かかりました。でそれをまあ磨いて設置したわけなんですけど、修繕といっても何が正解か分かんなくて、ネットとかでいろいろ調べたんですけど、全く参考になるような資料はなくて、古い写真があったのでそれを頼りに見よう見まねでやってみたんですけど、見た目はともかくとしてコンロとして機能しなかったらまあ意味がないので、そこは使ってみないと正解だったのかどうかっていうのがわからないところですね。石も譲渡の石があるわけじゃなくて、使いたい形の石を探してきて、それをハンマーとか石のみで成形し直して、それをまあジグソーパズルみたいに組み合わせて使うんですけど、なかなかその作業も大変で、1日5個ぐらいしか詰めなかったりとかすると心が折れそうになりますけど、たまにジャストの石とかが見つかるとすごい嬉しくて、まあなんとかかんとか石積みも終了しました。こっちのその作業台ももともと家にあった石を使ってます。なんだかんだで半年かかっちゃいましたけど、まあまあなんとかいい感じにできたかなって思ってます。